では今回は先生にグランジムのトレーニング体験してもらいましょう。今回は美女トレーナーの、3名と一緒にですね、まずはメニューとしましては男性のテストステロンを高めるトレーニングというのを実際に先生に体験してもらいたいと思います。のこさんでは、まずトレーニングメニューから教えてもらっていいですか。はい、まずは基本のスクワットやっていきましょう。はい、2種目目もやっぱりテストステロンを上げるっていう意味で足をやりたいんですけど、なかなか普段内転筋って内ももですね、普通に歩いてるだけでは使わない筋肉でも、やっぱりこの転倒防止とかあとは体幹支えるのにもすごく大事な筋肉なので、それを鍛えていきたいです。はい、3つ目は、まあ、もう先生すでに素晴らしいお胸をお持ちですけれども、ベンチプレスやっていきましょう。はいはい、この3つで。はい、ありがとうございます。で、先生、日々トレーニングしてるかと思いますが、はい、今回は美女に囲まれて、テストステロン爆上がりです。爆上がりですね。はい、早速、1種目目からよろしくお願いします。はい、お願いします。1種目目、スクワットからやっていきます。はい、じゃあ、まず、バーを首のところに。はい、で一緒に下ろしますね。せーので、せーの、重さ大丈夫ですか。大丈夫です。はい、足の開きもちょうどいいですね。はい、はい、じゃあそこからお尻に向かって降りていきましょう。吸いながら降りて1、いいですね。はい、2 めっちゃいいじゃないですか。はい、4、いいですね。はい、5、パルトだな。はい、3、はい、4、はい、最後下で5秒キープ。1、2、3、4、5、 OK。 はい、頑張りました。マジで使った。素晴らしい。先生どうですか、実際こういう風に。いや、これめっちゃいいっすよ、本当に。うん、なんか傍から見ててもこれ素晴らしいトレーニングだなって、一人でねジムでやってるよりも囲まれながらやってすごく楽しそうですね。はい、先生、このスクワットは実際にそのテストステロン上げるという点ではどういった効果が。やっぱ筋肉量が一番、導入される筋肉が一番多いんですよ、スクワットの方が。はい、なんでその点でもテストステロンが上がります。はい、じゃあのこさん、やっぱり男性にはスクワット。はい、男性にはスクワット、できれば自分の好みの女性トレーナーとスクワット。はい、いや素晴らしいですね。もう演じからが相当すごいことになってますね。はい、じゃあ1種目目はスクワットでした。はい、次、はい、2種目目に行きましょう。はい、1種目は内転筋、内股を鍛える種目です。じゃあまずりさちゃん寝てください。で、カエル開きにしてください。どうぞね。こうです、こういう感じですね。で、股関節周り最初ちょっといきなりガッてやると痛いので、最初少し緩めますね。ここから最初ゆっくり閉じてきてください。これ結構きついやつだ。きついですよね。これは絶対きついよ。ゆっくり閉じて上まで閉じる。で、ゆっくり開く。これ3回。1、2、3で呼吸もして、で3回ぐらいちょっと伸びたなっていうぐらいから力思いっきり入れるんで、頑張って閉じてきてください。はい、で私の力に耐えながら。なるほどね。そう、これめちゃくちゃ筋肉痛の島残りますよね、これ多分。こういう種目です。